続きバラしていこうと思います。ハンドル周りをバラしていきます。一番立ちが悪い。次フロントのフェンダー外していきます。次ヘッドライトバラします。はい、でそろそろバラしてる配線とかが多くなってきて、どれとどれがペアなのかわからなくなってきたりするんで、これ両方に貼って何の系統かっていうのを書いて残していきます。はい、保温が取れました。保温は車用の保温つけてました。はい、すいません。動画を撮り忘れてて、もう結構穴とバラしてしまって、エンジンも下ろしました。で、あとは配線類も全部取ってこういう状態になってます。あとはタイヤとショックとフロントフォークですかね。フロントフォークとあとはスイングアームバラせばとりあえず全部バレるんで、こんな感じですかね。でこういうホイール類もう錆びちゃってるんで、また塗装したりして、とりあえずオールペンするんで、一応全部黒にしようかなと思ってますんで、はい。